はいどうもジルトンです。はいどうもジルトンです。なんでやねん。なんでマネするんやってお前。いつもマネしたの。お前タカピーやしな。タカピーやぞお前。はいどうももう一回はいどうもジルトンです。はいどうもジルトンです。はいどうもジルトンです。はいどうもタカピです。はいどうもおかゆです。お前初代から俺だろ。初代メンバーがなんでお前もうシュートですね。今回ですね、結構前に東海オンエアさんがくしゃみルクチャレンジっていう感じで牛乳口に含んでくしゃみをして吹かずにくしゃみをできるかっていうのをやられたんですよ。それを僕たちも挑戦してみたいと思います。僕たちちょっとくしゃみ毎日してるんでそらみんな一緒。じゃあもう俺らはもう楽勝なんじゃないかって感じで、じゃあもうそれをやっていきたいと思います。じゃあ行ってきましょう。いただきます。どうぞ。あ、これですか。じゃあタカビーがちょっと一回やってみましょう。牛乳だろお前。何は牛乳やねんお前。いけ。タカビー。あんたちょっとダメもう。うわ。いくわ。じゃあ最後シュートいこうか。いやこれもうできるまでやろう俺。なできるまでできるまで。シュートできそうやな。シュートできた。